道で一匹の子猫に出会った男性。近づいてきた猫が危なそうに見えて助けようとして抱き上げたその瞬間、待っていたかのように次々と現れる猫たち。あっという間に13匹の猫たちに選ばれてしまいます。この状況を見て見ぬふりして去ることもできず、猫たちを全員車に乗せて家へ向かい、なんと13回も猫たちをお風呂に入れます。しかし13匹すべてを育てることはできず、10匹は新しい家へ里親に出しました。残った3匹の猫たちと幸せに暮らしているそうです。